AV 新法についてざっくり紹介するね。実はこっそりファンザのサブスクしているのはいいんだけど、自分にもしものことがあった時に家族にどうやって解約してもらうかガチで悩んでるあなたなら当然知っているだろうけど、 AV 新法が6月15日に成立してもうすでに施行されているの。もともと女性を守る的なことで成立した新法なんだけど、これが逆に女性を苦しめることになるからすぐに見直せ的な空気になってるのよ。え、なんで？って思うでしょ。要は法律ですげー厳格化されて制作者サイドの義務がバチクソ重くなるのと、出演者の権利がめちゃくちゃ強くなるの。だからそれに耐えられないメーカーが潰れて業界が縮小しちゃう的な感じ。影響が出やすいものとしては、 AV 公表後1年間は出演者が取り留めをお願いしたら理由なしでメーカー負担で作品が全回収になるの。例えばシルダーの誰かが、あ、なんか安って言えば全回収になっちゃうの。さらに出演後4ヶ月はその作品が販売公表できないの。だからもしシュルダンの一人が、やっぱ売るんやめてもらっていいですかみたいなこと言っちゃったら無条件回収になるの。またメーカーは撮影場所、日時、厳密なプレイ内容、ゴムの有無、回数など1ヶ月以上前に書面で契約しないといけないの。つまり出演者の会が効かなくなるの。当初は今井さんを使う予定だったのに体調不良で急遽吉村さんを使うってなわけにはいかなくなるの。そんでキャンセルになったりするとスタジオ代とかクルーの移動代とかメーカーの負担がやべえのよ。そうなると出演者の仕事も減るし業界全体が縮小しちゃうの。そうなれば何が起こるかというと、 AV がアンダーグラウンド化しちゃうの。健全な AV 会社が衰退してポルノハブとか FC2 で同人 AV が蔓延したり、違法 AV がアップロードされたり、無法地帯になっちゃうのよ。そうなれば結局女性を守るために作った新法が逆に女性を危険な目に遭わせちゃうことになりかねないでしょ。そもそもなぜ今になってこんなことになったのか、それは民法で成人年齢が20歳から18歳に引き下げられたから。今まで18歳19歳が AV の出演契約をした場合未成年取り消しが使えたんだけど、18歳が成人となるとこれが使えなくなるのよ。これに異を唱えたのがこれらのおばさん議員とかフェミニスト連中ね。そしてどんどん話は大きくなって、女性を守るのに年齢関係なくね、てか性別も関係なくね、シルダも人権あるくね、的な空気になって今の新法が成立したの。基本的に日本の議員どもは法整備で企業を縛り付けるなど技術革新を阻害することばかりするけど、これも最たるものだよね。おっさん議員どもは反対しなかったのって思うでしょ。ほぼ満場一致で可決されたの。バカみたいでしょ。でも唯一 NHK 党の浜田議員だけは反対反対したの。一人だけ起立しないってすごい勇気だと思う。あとの老人は我が身可愛さのあまり仕事をしなかったの。あと議員はみんな AV 見ないんだって。議員なんて中国のハニトラにやられてるやつばっかりなのに、こいつら絶対見てんじゃん。まあマジで枯れてるやつもいるかもだけど、まあ仮に見てるとか言うとばあさん議員に袋叩きに会うのが関の山なんだろうけどね。とりあえずはこんな感じです。こいつ頑張ってるなと思ったらチャンネル登録お願いします。